はい、こんにちは。アロマサロンエンパワーの宮里です。今日は今ウォーキングして帰ってきたんですけれども、やっぱりその健康を維持するためにも、まあ、よく本当に言われるんですけど、食事、睡眠、運動っていうのがあって、まあ私たちそのドテラをやってる上で、こう食事とか、まあ、睡眠って結構気をつけたりとか意識してることとかあるんだけれども、運動っておろそかにしてることが結構あって、うん、それで私は、まあ、30分女性だけの、運動のところに通ったりとか、その自分がドテラについて、ドテラライフについてこう伝えていく中で、私が自分自身がやってないなって思ったのが運動だったので、5、6年前ぐらいから運動をちゃんと意識してやるようになったんですけど、今日は私もともとちょっと腰が弱くて、で外でアスファルトの上とかでジョギングした時に腰を痛めたりとかしていたので、うん、今日はちょっと靴を買ってきたんですね。で、家の中で雨が降ってる時にこうウォーキングができないので、実は家の中でちょっとこうなんかシューズを履いて、この内履きのねシューズを履いてやってるんですけど、やっぱりその今度は足を痛めてしまって、靴がそういうジョギング用とかそういうものじゃないので足を痛めたので、これもまたちょっと自分の健康を維持するために運動してるのに余計悪くしたらいけないなと思って、うんうん、今日は思い切って2足靴を買いました。はい、はいはい。今まではめっちゃ安いわけじゃないけど、まあお手頃価格というか、このいいやつ、自分の腰のためにって言いながらも安いのを結構選んでたんですけど、今日は自分が気に入ったものを買いました。しかも家の中のシューズはジュニア用だったね。ジュニア用、サイズ的にね、デザインが良かったんで。そう、デザインがデザインとか色とかが好きで、でもどうしてもジュニア用しかないって言われて、本当は腰のためとかだったら大人用を買った方がいいとは言われたんですけど、それは機能が大人の体に合ったこのクッション性だとか。靴の機能ってこのクッション性、このクッションが性能がいいと膝にいや腰とか負担ならなく負担軽減がされて、結果として運動がね続けられるような、故障しにくいようなものっていうのが通常あるんだけれども、前はそういうのを考えずに買ってたというか、そうそう、もうデザインとか色だとか。そう、うん、で今日一応レディース用もおすすめされたんですけど、どうしても色とか形とか、形はそんなに大きく変わらないんですけど、特に色でテンションが全然上がらなかったんですよね、うん、でもむしろそっちの方が本当は半額ぐらいで安かったんだよね、うん、安いのが基準とかではなくて、本当にそのなんか経験あるんだよね、いいもの買ってもテンションが上がらなかったっていうか。で、そうそうそう、せっかく、それも1万円ぐらいのランニング用のシューズを買ったんですけど、多分かつてね、前に買ったんですけど、もう足のサイズ、ちょうどその買ったところで試し履きもして、あ、いい感じってやってたんですけど、ちょうどギリギリのサイズをやってしまっていて、でちょっとでもこう運動すると、この店員さんに聞いたんですけど、その少しでもやると足ってむくむんですよね。そのむくんだ時にもう痛いってなってしまって、うん、で自分の場合はそのむくみがちょっと早かったようで、もう靴入り口調子によっても靴履いた時点でもうきついっていうのがあって、うん、もうこれで運動は好きなんだけども、これ痛いのが嫌でもう運動しなくなったというのが苦い経験、うんうん、だからそれよりはもう自分がテンションが上がる、あ、これやったら運動したいなって思うようなものを買った方がいいっていう、うん、でたまたま今回はこう比べた時に、おすすめされたものと私がいいなって思ってたものを比べたら、たまたま半額ぐらい安かったので、うん、それを選んで、から金額ではなくて、もう自分のテンションが上がる、これを見たら、あ、運動したいなって、このハットも全然、キャップは
全然買うつもりじゃなかったんですけど、たまたまこのこっちが先に靴を買って別のタイミングで、うん、でまあ時間があるからって店内を見てた時に、ああなんかやっぱりその日差しとかがあるので別の帽子を持ってたんですけど、やっぱりそのテンションが上がらず、うんうん、でこれいいなと思って、で本当は私も白が欲しかったんですけど、白を取ってたんですけど、ちょっと奥の方に行った時にこのデニムのやつがあって、しかもニューヨークヤンキースなので全然この別に野球のファンとかでも何でもない関係はないんですけど、でももう気に入ってなので、これをかぶりたくて外にウォーキングに行きたいっていう気持ちになったんで、これを買ったんです、うん、で最近読んだその本の中にも、その自己投資と浪費するっていう話があったんですよね、うん、で投資っていうのは自分をも高めるために、そして将来それによってもっと良いものを得るためにお金を使うことは投資でも、安くてその私が今までずっと やっていた安いからで後で使わなくなるとかっていうのは、どっちかというと投資ではなくて浪費になってしまうんですよね、うん、経済学とかで言うと、これは投資は法はこれお金を先に出したことで後にその分の以上、その分もしくはそれ以上のお金が戻ってく生み出したり戻ってくるっていうのが投資、うん、でさっき言った浪費や、まあ、別の言葉で消費のこっちのグループの方っていうのは、もうお金は同じようにお金は出すんだけれどもなくなる方、うん、それ以上の価値よりも減ってしまうというのが消費、同じお金を出すなんですけど、この考え方、投資のためにそうするのか、消費浪費のためにお金を出すのかっていうののベース、この考え方を持ってるか持ってないかで、あ、今私は投資のために、健康のために投資する、そうしたら例えば同じ靴で買うにしても、結果ちょっと、もうちょっとの差なんだよね、このってね、うん、何十万違うわけじゃなくて、靴って、うん、まあ大きくても1、2万とか、うん、うん、なんだけれども、まあ何千円ぐらいとかね、その差によって全然この体に、例えばもし安いのを買ったために今度健康を害して、この今度は医療費にお金をたくさん使うことに、実際にそうでした、うん、ね、で本当にもうジョギングはしなくなったし、うん、っていうことがあったの で、そうしたら結果的に本当は運動していないために体の循環がね、血流とかね、良くなくて何か他の症状が出てしまったりだとか、そうですね、うん、その運動しないから、そのなんだろう、カロリーももちろん消費しないとかってもあるんですけど、もっと多分影響あるのは睡眠とか、うん、メンタルにも影響があって、で実はその運動することで善玉菌を増やすサポートをするらしいです。だからお通じが良くなって、私その運動することでそういうのも良い効果があるって思ってなかったので、うん、すごくその全部が連鎖するので、本当にこういうのに、このテンション上がってで運動したくなるものにお金をかけるって本当に大事なんだなって、うん、本当にやっと分かりました。でもお金かけるって本当にちょっとの差なん、うん、もう今では言うと 2,3,000円の差でもう全然消費になるのか、それとも投資になるのか、うん、それによって同じ、まあ、靴の場合とかだとね、靴の場合、うん、でもだってね、1年間で 2,3,000円だったら、うん、月に直してももう本当に何百円、何百円、そう、でも靴って通常1、2年は必ず、大体通常履くもん ね、まあ、プロの、ね、走る人とかじゃなかったり、よく走る人じゃなかったら、これ以上成長しないしね子供だったら、子供だったら毎回ね、うん、サイズ履き替えないといけないですけど、そうであってもやっぱりそれに、うん、今ね、毎回変えるのであっても、うん、子供のように それでもちゃんとしたいいものをやってた方が怪我を防止する、うん、 そうだね、そして例えばこの子供が部活とかやっていて、うん、例えばもう怪我防止するっていうのも、部活と怪我ってつきものだし、やっぱり ほとんどスポーツ、それが維持して靴一つでちょっとのお金を上乗せするだけで、これはものすごい上乗せ分、投資分なんですね。戻ってくる、何倍にもなって、逆に言うと戻ってくる、うん、健康もお金も、うん、それ以外のものも、心の余裕だったりもするかもしれないし、だからね、笑顔も増えるかもしれない。そう、うん、本当に今日は買ったばかりの靴を履いて、でそのウォーキングした時にも全然クッション性が違うので、うん、
全然気分も違うし体の疲れ方とかも全然違うっていうのを、うん、あのそういう世界に生きたことがなかった、その靴のことでなかったので、うん、これ経験いつかやろうってあの思いがちだと思うんですけど、私もそうだったし、だけどそれを今経験できてすっごいなんかこのなんだろうな、贅沢っていうのではなくて本当に良い体験をさせていただいてる、それが本当にあの投資としてお金を使えたなって思いました、うん、本当にね、うん、2,000〜3,000円の差って本当に1日ね1個ジュース飲んでるの1ヶ月我慢するだけの金額なんで、うん、本当にしかも1ヶ月我慢したら買える、買える、そう、あ、距離じゃないお金でね、うん、もうこのその差は大きい、もう本当にもう2倍とかで何倍にもなって、しかもそれは一つのことで何倍じゃなくていろんなところ、健康からね、あの睡眠とかあの体調もね、お通じとかも関係するのであれば、うん、全然それだけでも価値があるなってあの、うん、思いました。だから本当にその考え方を変えると、うん、生き方と人生が本当に変わるなって思いました、うん、その投資と浪費について考えてこれから行動していくだけでもあのまずちっちゃなところから始めていいと思うんですよね、うん、で私結構100均好きなんですけど、100均が悪いってわけではないし、100均が好きで気に入ってるんだったらそれはそれで本当にいいんですけど、うん、それは投資になる、うん、部分がすごくあると思います。ただ安いから本当はそのこの A のものを買いたいけど安いから B のものを仕方なく選んだっていう風になるとそれは浪費になってしまうので、うん、あの小さなところからその決断をするとあの大きく人生が本当に変わっていくと思います、うん、はい、はい、今日もご視聴ありがとうございました。皆さんの少しでもお役に立ったと思ったらビッグいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございます。